平面線から縦に上がる線な、それほら、これ展開したとこ見て、これが30前半、これが40頭ぐらい、うん、だからそれが出てきて、だけど、あのインチキ占い師ですないけど、口から生まれた占い師、新宿大久保の兄貴、金田ロッキーです。イエーイ、パーフェクトロッキー。いやいや、まだ、いやでもド M の線、俺ド M なあ、ほんま、あ、まあ、まあ、言われた悪い騎士です、うん、いや、悪い騎士真数じゃなくて、ド M やド M や何やあれ俺、ド M かな、この2人してリチャードアゲチンはみんな、これな、悪く言えば今日ローション使った。いや、もう残してくんじゃねえよ、うるさいよ、カピカピになってるやん。ちゃんと手洗ってきた。いや、使ってないよ。アゲチンは悪く言えば、世話焼きやった。うん、あ、構え、なるほどね、うん、だからではあるわ。だから女の子でこれ出てたらダメよくん捕まえんようにしたら、うん、男もダメ子ちゃん捕まえんようにしたら、うんうん、わしじゃけ、なんつんだよ、なんとかしたらな思って、そのちょっとな、哀れんでちょっとなんとかしたらなみたいな、めっちゃ多い、それはマジで多いっすわ、うん、そんなことより自分のことやでいう話、うん、一回こうご飯とか行っても、うん、電車乗れた？家帰ったかなとか、連絡、家着いたら連絡ちょうだいみたいなのが言う。モイキーじゃん。いや、モイキーって言われたけど、ちょっと一回だけ聞きたいんだけど、え？モイキーでね、キモイ。ちょっと濁したから。そうそうそう、業界用語風味に言っただけ。え、みんなは女の子とご飯食べ行きます、終電ぐらいです、うん、バイバイします、うん、で、別の駅やった時とかに、うん、電車乗れたと、家に着いたは連絡は着くだろ、電車乗れた。俺、しらじらしく、わざとらしく、俺はお前のこと心配してるんだよ感を出すためにわざとやる。ああ、だから結局もう行き、俺はもう行きですから。もう行きマジック、はい、もう行きマジック、いやいや、もう行きマジック、マジック、いや違うわ、もう行きマジック、元気ちゃんのやつだから、いや、もう行きマジック、邪魔、仕事してたこいつ、いやー、もう行きマジック。じゃあもう行きでも女の子はそれめっちゃ気になる。まあそれ人それぞれ、まあそれは人それぞれや、あ、そんなの、ほんまにもう行きのやつからやられたらもう行きで終わってまうけど、まあ、いやいや、とりあえず自分のもんにしやすい、だからとりあえずやっといたらええやんの話、やらへんよ、もう一気に線作るでしょ、やらへんよ、やる、もう一気に線出てるよ、男の人見てね、ほら見落としたら、お前な、これだろ、これじゃ、これじゃ、ある意味よく言えばアゲチン、悪く言えばもう一気に線、もう一気に線、ああ、使うよこれ、使うよこれ、楽しいのか、ああ新しい線が誕生しましたね、モイキー線、モイキー線、はい、お前世話焼きやろっていう、こうやって線かけながら言うやろな、あ、ね、一歩間違えばモイキーだからってなるんですよ。島田さんとかはあの KY 線とかいうあれもあるもんね、編み出したから、うん、モイキー線いいかもしれない、まあ、言ったもん勝ちってのもあるかもしれないけど、うん、そうだよね、でもモイキー線とそのアゲチンは別じゃないですか、アゲチンってまた意味変わってくるじゃないですか、だからそのほんまにやって強い人はやったら伝わる、相手がそれ上がってくみたいな意味でしょ、うん、だから俺前このカルーズとマキ姉さんの話したっけ、いや大丈夫です、だからマキ姉さんがな、もっと若い頃にな、うん、ある阪神の選手とやったわけよ、それからガンガン打ち出して、明日天王山さんにちょっと一発刺してくれ、やったらやっぱ打つねって、でその話をチーム内でしたわけよ、うん、わしマキとやり出してからごっついねーとなる、わしもさしてくれ、わしもさしてくれてチーム全員はだマキさんで並んでたわ、何のビデオだ、女性、あの男性元やるってどういうこと、だからもうあの人はあそこ綺麗に女性になってんだよ、ああ、その後ってことだ、そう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 、うん、面白い、面白い、面白い、だから春菜愛ちゃんにしろ手術してもう女性が見てもうちらのあそこと変わらへんわっていうぐらいらしいで、マキ姉さんもそうだ、うん、だから やってほんまにそうなったっていう話、まあ、だからなんかあるってことですよね、うん、そうそうそう、でもそれは相性もあるわけでしょ、相性もあるけども彼女にしたり、うん、嫁にしたらさらに上がる、うん、これ生でやって中で出そうがさ伝わるわ、ガチで、うん、そんな真顔で中出して、いや、ほんまほんま、ほんまでから風俗の姉ちゃん、でも俺も出てるやろ、3つ分かれてアゲチン出てるやろ、え、それ両手アゲチン、こっちじゃない、俺も両手両手、どっちでもいい、どっちでもいい、向こうもアゲマン出てたら、うん、ウィンウィンになるよ、あ、そういうことですね、そうそうそう、うん、だから暇やな、思ってもな、うん、その子の会いに行って帰ってくるやん、100ババババ予約入ったりとかさ、うん、そんなある、うん、
面白いで面白いで、うん、仮に、うん、このアゲマンの子と、うん、付き合った彼氏がいて、うん、別れたらやっぱ下がるもんだ下がるで特にあのじゃあ大量発生に いらんことして、いらんことして、ま、大量発生って何ちょっと気になったの大量生産することはできないあの、揚げまんばっかりやったらええよ揚げまんがやりまんだからって、うん、やめろよ、やめろよもうカットできんのいいよ、いろいろやんねんだってある意味、だから よりまんやったらさいや、もういろんなまんを持ってくんなよやった男全員上がるやんいやいや、さっき ただ別れたら終わるって言ったからってそうやねん、神頼みをちゃんとやってるやつじゃないと叶わへんからいや、分かっとんだけど、いろんなまんを並べるなっていうこれだからこのこのなだからチンやってんやろ、うん、揚げチンやってる、うん、でもさそれ女性も一緒ですか？ほら揚げまんの手相ってどこ見たらわかりますか？あだからさっき言った緑で書いてる感情線の先が3つ分かれてるっていうか視点感情線の先が3つ分かれてる、ね、ここですねこの緑の上のこの感情線っていうところの上が人差し指と中指ぐらいかなで割れとる人、うんうんうん、でそれが僕が先っちょが4本に割れてるんですよまあまあ3つでもいいんちゃう3つでもええけどそれでロッキーさんが両手分かれとるってことね、うん、両手ほんでな、うん、だから俺のあげちん受けた究極は光くんとあの招き猫やん、うん、俺あの番組の中で言ったおかげであの招き猫今2年待ちやで光くん244万当たったやろ当たったっちゃけっすよだからそういうことや、そういうことや分かりやすい例で、例や分かりやすいというよりは、うん、だからこうなるよだから向こうの運もあるで、うん、その時の運もなだけどそうよね、うん、運悪い時に俺行ったって何も起こらへんかとかも分からへんし、うんうん、だからみんなの それが重なった時にあの大きいこと起こる時は起こるから、うんうんはい、だからあなたもね、売れたい人は揚げまんの女見つけてでも神頼みしてでも売れてください自分も頑張らなあかんけどなそれはもちろん、うん、付加価値として、うんうん、要はじゃあ元気ちゃんが揚げチンに進化したってこと、うん、そんなんで揚げチンよりこのだから上昇線、売れる線が出てきたでそれが一番重要じゃあもしかしたらわしこの売れるかもしれんでっていうのは、うん、そうなんつうの揚げまんの人と出会ってセッションこういう時になセッションしてすればそう向こうも運が上がってる子やったらあなたも受け入れて、うん、なんか次の日へ話が来てるけどもうほんまそんなあったりするなやるだけでいいんですかやっぱ付き合わなきゃいけないってことの方がそりゃいい、うん、なんか長いこと一緒におるのでなんかどんどん運気上がっていくとかする話だよねうん、そうやな、そうやな、うん、さっき、揚げまんの手相どこで見たらいいですかっておっしゃってた方、うん、めっちゃ分かれてるあれさっきちょっとあ、ほんなら揚げまんですね DM の方はいどうぞいや、ボソッと言うな、DM の方お願いしますって DM を疑った俺に DM くださいあ、なるほどマジで最低だろ、これ取り消してるんだ、取り消してるんだただで占ったるからただで、ほらやり方や、ただで占ったるとかもやり方がいつも手口これはもう占い師の時計やね、うん、まあ芸人もでお前な、スナイユーってお前本番さしてただあのさしてもうてんねやろ言うけれどもやな俺はお前金払って店行って、うん、その上にタダで占ってあげてるわ逆やんどんだけ優しいね今もいやお金は普通に発生するもんだからね、うん、どうしたいんですか大作会あの大作会な、うん、気になるんやったら四柱推命六星占術星占い九星占いで過去のバイオリズム何年いい悪いで全部出るやんネットで出てるから、うん、気になるんやったらその4つの占い調べてくださいとで自分のその運気の波が一番当たってるのがあなたに合ってる占いですからいうことほんな例えば六星大作家いうのは六星占術、うん、六星占術は今年大作家言うてても他の占いではいいって出てたりする、うん、だからどれ信じてええのってなるやん、うん、信じるか信じないかは、まあ、自分に合うやつを選ぶでも選んでください、うん、その方がポジティブになれるしね、うん、自分の気持ち的にほんでな悪いから言うてやっぱり悪いことが起こったりするのうん、怒ったところで平常心を保ってやるべきことをやっとったら、うん、一つ二つ悪いこと起こるかもわからんけれども、うん、それでなんか影響を受けちゃって病んでしまってあ何もできないっていうのを塞ぎ込んでしまってたら次の日にええことあるかもわからへん、うん、それをつかめないわけよ、うん、だからそうならないように普段通りのことをやる、まあ、やるべきことをやるそれだけ散々こう
ロッキーさん言ってくれたのに、あんま気にしてないよ。いやだから何にも起こってへんねやったら気にせんで。まあじゃあそんぐらいね、おった方がいいってことだよね。じゃあちょっと俺の一回閉めますので。あ、本当ですか。はい。はい、あ、よく。ということでね、この上昇線出ておりますので、はい、頑張ってください。はい。はい。ここで始まったことって絶対いいと思います。こういう時にこそええことも来るし、ね、ある意味ちょっとって思うことでも乗ってみた方がええと思うし、うん、何でもちょっと乗ってみてください。アンテナ張り巡らしとかないとせっかくのチャンス逃してしまいますから。はい、うん、いい波は来ると思います。はい、ありがたい話でした。はい、頑張ってください、はい、そして、電撃さんの撮影編集やってくれる方募集しておりますので。揚げマンのね。はい、揚げマンの回そうとすんのよ。揚げマンのそれもう編集せんでもよくない。満州事変どんなことなの。満州事変じゃないよ。占いロッキーチャンネル見てね。パーフェクト占い、はい、パーフェクトベリーって、それは分からんのよ、ロッキーさんの方で。